どうも、副島です。おはようございます。今日は大阪の中央卸売市場というところに来ております。今日はあの見学会なんですね。市場の見学ができるということで、やってきました。市場の中に入っていきます。リンゴの競りが行われるらしいでございます。9時になりました。お、競りが始まった。はい、どうぞ。日本の食料を支える、食料流通を支える現場ですね。ものすごい段ボール、段ボールじゃない、発泡スチロール、発泡スチロールの塊が動いている。マグロです。マグロが丸々一匹、すごいな。大体骨がすごいんでね、ノコギリで切ります。頭と尻尾、重たいもんな。ここでね、こうスーッと中骨が入ってます。中骨がね、うわー、おー、これはものすごいいい魚ですね。いや、綺麗。綺麗だな。やっぱり色出てきてるでしょ。薄くなってるでも。揚げたら、これからあの食べさせてくれるそうです。まあ、ここ見て、今やっぱりね、マグロ。すごいな。マグロでもやっぱこれぐらいのマグロ。どこでもスーパーで売ってるマグロ、ここで書いてある。それは食べてもらったら本マグロの赤身ですね。赤身ですよ、これ。うまい。とろけた。あー、見てきた見てきた、できました。